んにちは、梅澤みなみです。今回はですね、麦恋さんが6周年を迎えるということで、6周年アンバサダーのオファーをいただきました。しっかりと務めてまいりたいと思います。乃木坂46と共に歩んできた麦恋さんから、今日は過去、未来、そして現在をテーマにした特別な一日をプレゼントしてもらうことになりました。ありがとうございます。その特別な一日を過ごすのは、いつもお世話になってるこの方です。はい、どうも、こんにちは、秋元真夏です。真夏さんです。お願いします。お願いします。今日は、はい、真夏さんを、いつもねキャプテン務めていただいてお世話になってるので、はい、真夏さんに一日楽しんでもらおうという企画になっております。そうなんですよ。楽しみ。そして今回のテーマはですね、はい、過去を振り返ることと、そして新しい思い出を作る、ということになっておりますので、いいね、いろいろ話しながら、なんか思い出も楽しんで作りながらいけたらなと思います。はい、はい、じゃあ行きますか。お願いします。じゃあせっかくなんで中入ってみますか。はい、めっちゃさ、久々じゃない？めちゃめちゃ久々ですよ ね。え、ファンの方がどっから出るんだろう。そっか、来てるのかな。広っ。わあ、ここに出るんだ。ですね。え？え、あっちのステージですか？あっちか。そうだ。こんな感じなんだ。これビーステ？ビーステですね。ここ来てましたよね。ここで踊ってましたよね。踊った。踊りましたね。すごい。客席初めて座りました。うん。意外としっかり見えますね。見えるね。広いね。でも広い。やりたいね、ライブ。やりたい。神宮だよね、やっぱり。やっぱり神宮、2年ぐらいかな。そうだね。一昨年ってできてないですもんね。うん、やっぱやりたくなりますよね。ね、なんか野外ってちょっと気分違うよね。毎年、あと花火が上がったりとかね。あそこら辺ですよね。そう、きっと上がってるの。何人かがね、振り返って見ようとするやつ、メンバーが。見たことあります？私一回なんかね、君の名希望かな、はい、なんかこう指さしたタイミングでこっち向くふりしてこっち見て花火、そう、花火を見たどうしても見たくて。特別ですか、やっぱ真夏さんにとっても。そうだね、やっぱり乃木坂ライブやるときは、まあ雨のイメージがすごい強いから、大変なんだけど、やっぱり雨に打たれながらも、みんながずっとキラキラしてる感じとか、あとそういうちょっと過酷な状況だとさ、みんなの気持ちがすごい一つになって、よりいいものが生まれる感じが、この一体感がたまらなくて、やっぱ神宮はね、いいよね。いいですよね、私も初めて神宮立たせていただいた時やっぱ感動しました。なんかやっぱ乃木坂といえば神宮でのライブっていうのが印象強かったから、一緒に立てたのも嬉しかったし、初めて神宮のライブやらせてもらった時が確かその鬼滅ごとで構成されてた、3期から出てくるやつ。そうです、3期生だけで一発目ステージに立ったと思うんですよ、だからすごい不安だったの覚えてます。あ、活動してどんぐらい。え、もう多分1年ぐらいだと思います。ちょうど1年ぐらいです。なんか私たちも1期生まだすごい人数いたからさ、その楽屋で、あの3期生から始まるかまだ待機してるじゃん。そうですよね、その時はまだ3期生だけで立って大丈夫かなっていう不安とかはまだあったけど、なんかこうやって今考えると、もうむしろめちゃめちゃ頼もしいから、いや、なんかすごい成長したんだなっていう感じが1期生からするとある。気づいたら時間経ってるなって感じですよね。ね、もう6年6年目ですね。だもんね。そうだよね。でもやっぱ先輩のなんかライブでのなんだろう、すごさはすごい感じるんですよね、毎回。なんか私、なんか印象に私が一番残ってるライブが、その初めて先輩と一緒に立った5歳のバースデーライブの、時で、私たちは初めてだったから、その先輩方と一緒ライブにするのが、
だから3曲プラスアンコール数曲ぐらいしかその全体の構成の中で出番がなかったけど、もうそれだけでも必死だったのに、先輩たちはもうバースデーライブだしいろんな楽曲も覚えなきゃいけないのに、3期生に声かけてくれたりとか、なんかそういう姿を見てたからやっぱすごいなって思ってましたね。でももうその立場だよ。本当ですよね。シンクロニシティライブ、うん、この神宮と隣のね、あの会場でやって、まあ、あの上空から撮った全部が2会場が紫になってるフェンライトで、もうあの写真とかもすごい印象に残ってるし、あとはこっちの神宮にいても隣の声が聞こえてくるみたいな。確かにありましたね、でなんかあっちが盛り上がってると同じグループなのにちょっとこっちも盛り上げなきゃって、プライドが出てきたりとか、そこでみんな切磋琢磨できる感じがなんかあの当時ならではだったなっていうのが印象的だな。なんか伝説ですよね。もう伝説、いろいろやっぱライブってなんかどんどん超えてくるじゃないですか、まだすごいことすんの、まだすごいことすんのみたいな、それをもう一気にガンと上がってきたのがやっぱシンクロニシティライブでしたよね。そうだね。ファンの方にとってもなんか神宮でのライブってすごいやっぱ印象に強いというか、なんかこうライブでの感想とか、その、まあ、コロナ禍があってライブがなかなかできなかった時とかに、なんか久々に神宮でのライブ見返しててとかって言ってくださる方が多かったから、やっぱ私たちにとってもなんかこの場所に立つってすごい特別だけど、それと同じぐらいなんか大事に思ってくれてるんだなっていうのを、ここでライブできなかった2年間でより感じたというか、だからそうだね、一緒なんだなって思いました、気持ちは。なんかやっぱさ、ファンの人に会えないライブとかが続いてるとさ、応援してくれてる人っているんだろうけど、本当にそばにいるかなっていう不安になったりとかする期間があるじゃん、けどこうやって久々にお客さん入れてライブできるようになったりとかすると、同じ気持ちで待っててくれたっていうのが、なんか私たちだけそういう寂しさ感じてたんじゃないんだなっていうのがなんか嬉しいよね。嬉しいです ね。気持ちの高まり方も、やっぱファンの方がいることによって全然違うし、違う、一緒に作るものだからライブって、本当にね。サイリウムの景色も最高ですよね。最高。あの最初にさ、有観客久々にできた時、やばかったよね。やばかったです。なんかもうそれだけでさ、ステージ立った瞬間だし、ああ泣いちゃいけない泣いちゃいけないと思うんだけど、込み上げてきちゃうぐらい、やっぱ心強くてすごい。わかります、特に乃木坂の歌、そのライブの締めくくりでいつも歌ってる乃木歌を披露してる時の紫一面の景色が、毎回うわすごい人生歩んでるって思います。ライブ中に本当だね。続いての場所に向かっておりますが、はい、どこだと思います？次、はい、なんだろう、神宮行ったからなんか乃木坂系なのかな。あー、なるほど。乃木坂駅。おー、もうちょっと離れますね。楽しいとこ。楽しいとこ、遊園地。なんとなんと、いちご狩りに行きます。いちご狩り、そうなんです。やったー、めっちゃ嬉しい。嬉しい、私も嬉しい。最高だね。いちご狩り、車での移動も不思議ですね。ね、タクシーで、こういうタクシーで二人で映って、うん、すごい多いですもんね、車移動。私一回めっちゃ恥ずかしかったことがあって、はい、なんか車内が真っ暗だったから乗った時に私だけだと思ってたの、はい、で結構激しめに一人だからいいやと思って音を出して、ライブのリハーサルをして踊ってたのね、新曲の振りを、で割とカッコつけちゃってる時とかにパッと後ろ向いてヨダがいるのを気づいちゃってあーって思って、人いたんだって。でもヨダだから大丈夫ですよ。めっちゃ恥ずかしくて、あ、ごめん、なんかいっぱい動いちゃってって言ったんだけど、あ、全然気づきませんでしたって言ってたから気づいてないんだ、よかったって。さすが、ヨダもね、ぼーっとしてること多いですもんね。多い、安心した。結構相談したりとかもします、メンバーとかに。お
キャプテンになるまでは全然本当にね、あの心の扉をすごい閉ざすタイプだったから、あんまり悩んでることあっても悩んでないよって言ってたんだけど、ちょっとやっぱ人に相談した方が分かることもあるなと思って、確かに言ったりするようになったな。でも本当に真夏さんのキャプテンはすごいですよ。全然すごくない、いつもなんかすごい褒めてくれるけど、いや本当にすごい。なんか私もなんか副キャプテンになったし、できることあるかなって思っても、なんかもう真夏さん全部何もいらないぐらいだなって思っちゃうぐらいすごい。そんなことないよ、支えられたらなと思いますけど、でも副キャプテンってやっぱなんか難しい、難しい立場だよ ね。そうなんです。去年の10月とかに就任して、まあ、時間は経ってるっちゃ経ってるけど、まだなんか見つけられてないです。その乃木坂で初めてのポジションだから、その前例がないっていうのが厳しいよね。ねえ難しい。そもそもそのライブの MC とかも、なんかそのキャプテンになる前から、なんかどっかのパートの MC をこう任せてもらったりとかすること多かったけど、本当に苦手なんですよ。本当？なんか私あのさ、なんだっけ、三色パン、はい、の時のさ、3人でちょっとあったじゃん。はいはい。毎回やるコーナー。あそこの仕切りすごい好きだったけど、ちょっとさ、緩い感が出てたりさ、梅がちょっとなんか抜けてる感じも出つつも、でも回してるみたいな。そうですね。私めちゃめちゃああいう風になっちゃうんですよ。なんかちょっとこう、ゆるっとした空気になっちゃうというか。全然私の中全然それは大丈夫だよ。ジュグガリ到着しました。やったー、やったー、嬉しい。はい、よいしょ、よし、レッツゴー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 。あ、めちゃめちゃ大きいイチゴ見つけました。発見。本当だ。え、これめっちゃ大きいんですけど。うそ、見てください。え、でかっ。これやばくないですか。すごっ。負けた、負けた。大きい、負けました。やった、美味しそう。食べちゃおう。真っ赤ですね、本当に。すごいね。嬉しいよ、こんな大きな採れたていちご。うん、どうですか。おいしい、おいしい、うん、いただきます。うん、甘っ、ね、うん、すごい、おいしい。でかっ。うん、うん、最高。天気もいいしね。結構食べちゃう。うわ、何個食べたんだろう。ね、よくメンバー全員できたら多分なくなりますよ。ね、食べきれる全然。大きいの来ました。でかっ。大きい。うん、うん、うまっ。美味しい。幸せ旅ね。幸せすぎる。まさかイチゴ狩り来れると思わなかったね。うん、楽しいですか。うん、目標達成です。まだまだこの後もあるけど。めちゃめちゃ美味しい。ねえ、よかった。よいしょ。わーい。食べました。あ、これでかい。わー、でかっ。こんなんイチゴ？こんなに取れちゃった。マジ？やばい。やばいですか？見てください。え、すごすぎ。麦中のご褒美企画とか、うん、いちご狩りとかいいね。いいですね。大好物を食べて爆上がり。幸せ。改めて副キャプテンを務めてくれてありがとう。